あなたの未来はアップデート。夏野ゆきです。初心者向け色々スタジオ講座第4回目は、ペイントソフトでのテクスチャー調整と自作について解説します。紙の模様テクスチャー制作。テクスチャーの色変更と重ね合わせの色調整。グラデーションテクスチャーの作成。アイラインの調整では、太さの変更と二重の追加を行います。今回の完成形はこんな感じです。それでは始めていきましょう。解説を始める前に、まず一つ、銀譜の設定をしておきましょう。銀譜は初期状態ではツールの表示数が少ないです。この講座で使用するツールをわかりやすくするために、すべてのツールを表示します。編集メニューの設定。ユーザーインターフェースのツールボックスを選びます。ユーズツールグループスにチェックが入っているので、こちらのチェックを外します。すると、すべてのツールが表示されました。OK ボタンを押して閉じます。銀譜の設定は以上です。紙の模様テクスチャーの作成を説明します。髪型編集タブを選択します。現在設定している髪型のパーツメニューで、パーツが選択されていることを確認したら、髪型を編集ボタンを押します。ヘアリストからグループを一つ選択します。マテリアルの詳細を開いて、から変更可能アイテムとして編集にチェックを入れます。テクスチャー編集を押します。レイヤーに表示されているデフォルト画像の上で右クリックを押してエクスポートをします。名前をつけて保存します。エクスポートしたテクスチャーを銀譜で編集します。銀譜のファイルメニューの開くインポートから画像を開くか、フォルダから画像をドラッグ&ドロップします。レイヤーに新規レイヤーを追加します。レイヤー名は模様としておきましょう。OK を押して、レイヤーが追加されました。今回読み込んだベースのレイヤーを使わないので、目のマークを押して非表示にします。模様を書き込むので、ブラシツールを選択します。サイズは50から30くらいの間で自由に選択してください。今回は中間の40くらいにしておきます。色は黒にしておいて、テクスチャーの上から半分ぐらいのところを1回クリックします。シフトを押しながら別の点を押すと直線が引けるので、まっすぐ下に半分ぐらいの長さの線を引きます。この時、コントロールを押すと、綺麗な直線が引けます。直線の先端を尖らせたいので、自由選択ツールを選んで、直線の半分の1の外側をクリックします。そして先端に向かってクリック。反対側の中間の外側あたりをクリック。外側の不要な部分を取り囲むようにクリックして最初の点をクリックします。これで不要な部分を囲むことができました。デリートキーを押して削除します。模様を複製していきます。区形選択ツールを選んで作った模様を四角く選択します。コントロール C でコピーして、コントロール V で貼り付けます。模様をドラッグすると移動させられるので、模様の半分ぐらいの幅を空けつつ、ジグザグにコントロール V を押しながらペーストしていきます。幅は結構適当で大丈夫です。
最後の一つは固定するためにどこか離れた場所を一回クリックします。そのままだとくっきりしすぎているのでぼかしを入れます。フィルターメニューのぼかし、線形モーションぼかしを選びます。アングルは90度を設定します。レングス、長さはだいたい250くらいにしましょう。OK ボタンを押して確定します。レイヤーの不透明度を75くらいに設定します。模様レイヤーを選んで右クリック。レイヤーを複製します。コピーされたレイヤーが選ばれている状態で移動ツールを選びます。移動対象が右端のレイヤーになっていることを確認して、アクティブなレイヤーを移動がチェックが入っていることを確認します。レイヤーを掴んで、少しずらして模様ができるようにします。さらに少し下にずらします。いい感じの模様ができました。テクスチャーをエクスポートします。ファイルメニューの名前をつけてエクスポートをします。ファイル名は Hair2 にしましょう。エクスポートボタンを押します。ダイアログが表示されるので、もう一度エクスポートをします。テクスチャーが保存できました。作った模様テクスチャーをVoid Studioで読み込みます。既存の模様テクスチャーやグラデーションテクスチャーがある場合は、非表示にしておき、レイヤーのインポートボタンを押します。作ったヘア2ピンを選択して、開くボタンを押します。どのように模様ができているか眺めてみましょう。下の方がくっきりしすぎているので、ぼかしを入れてみることにします。キンプでの作業に戻ります。テクスチャーの下の方をぼかしたいので、2枚のレイヤーを統合します。上のレイヤーを選んで、右クリック。下のレイヤーと統合を押します。これで一つのレイヤーになりました。次はぼかしツールを選んで、ブラシのサイズは500ぐらいに設定します。色混ぜの種類がブラーになっていること、割合が100になっていることを確認してください。そしたら、ぼかしツールで下の方をぼかします。ぐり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 。はい。ある程度ぼけたことを確認したら、一度エクスポートして、Void Studioに取り込んでみましょう。ファイルメニューの一度エクスポートしているので、Hair2.ping に再エクスポートを押します。Void Studioの作業に戻ります。今度は、すでにあるレイヤーに画像を読み込みます。右クリックを押して、インポートをします。テクスチャーを選択して、開くボタンを押します。下の方がぼけて、線が目立たなくなったことがわかります。今回は黒がくっきり出ているので、レイヤーの不透明度で誤差を調整します。ブラシの幅で模様の密度を調整できるので、いくつかパターンを作っておくと汎用性があります。次はテクスチャーの色変更を説明します。今回はこの黒で描いたテクスチャーから赤と青のテクスチャーを作ります。模様レイヤーを選択して右クリック。
レイヤーの複製。元のレイヤーは非表示にしておきます。色メニューの着色を選びます。色の選択で、今回はまず赤を作ります。RGB で言うと、R が最大。グリーンとブルーは0にします。OK ボタンを押します。そして、コードを 0.5 にします。直接入力で 0.5。はい。これで赤いテクスチャーになります。OK ボタンを押します。テクスチャーをエクスポートします。ファイルメニューの名前をつけてエクスポート。ファイル名は Air2 の赤色なので R にします。エクスポートボタンを押します。もう一つダイヤログが出てくるので、もう一度エクスポートを押します。同じ手順で青いテクスチャーも作ります。一旦赤のテクスチャーは非表示にして、黒のレイヤーを複製します。元のレイヤーを非表示にしてから、複製したレイヤーを選択している状態で、色、着色。今回は青なので、レッドとグリーンは0、ブルーを最大にします。OK。コードを 0.5 として OK ボタンを押します。ファイルメニューから名前をつけてエクスポート。名前は Air2 の青なので B、ブルーとします。エクスポートボタンを押します。ダイアログがもう一つ出るので、もう一度エクスポートを押します。色変えテクスチャーを作ったので、重ね合わせ2の色調整について解説します。まずは作ったテクスチャーをモエルイドスタジオで読み込みましょう。レイヤーの画像インポートボタンを押して、青の模様テクスチャーを選んで、開く。もう一つ、赤の模様テクスチャーを選んで、開く。読み込んだ直後は、レイヤーの色がそのまま出てしまっているので、レイヤーの描画モードを乗算に変更します。レイヤーの不透明度を50ぐらいにしておきましょう。青い方のレイヤーも同じように、描画モードを乗算。レイヤーの不透明度を50ぐらいにしておきます。描画モードを乗算やスクリーンに設定しておくと、色を混ぜて表示することができるので、あとはレイヤーの不透明度で色の濃さを調整できます。今回は赤いレイヤーは不透明度を0にしてしまって、黒のレイヤーの不透明度50と、青の乗算レイヤーの不透明度50の、この少し青みがかった黒色で模様テクスチャーとしたいと思います。次はグラデーションテクスチャーを作ります。表示中のテクスチャーをすべて非表示にして、一番上を選んだら、新規レイヤーを追加します。名前はグラデとしましょう。OK ボタンを押します。新規レイヤーができました。グラデーションツールの設定をします。ツールを選んで、色は黒にします。グラデーションの種類は、こちらを押して、描画色から透明を選びます。黒から透明になるようにしたいので、もし逆の場合は、この反転ボタンを押してください。形状が線形になっていることを確認します。グラデーションを書き込みます。画像の下側から半分ぐらいの位置までドラッグします。この時、コントロールを押しながらだと
垂直なグラデーションを作ることができます。エンターキーを押して確定します。今回は紙先にかけるグラデーションとして半分の高さのグラデーションにしました。全体の3分の2くらいのグラデーションや全体へのグラデーションを作っておくと重ね合わせていろんな表現ができるので汎用的に使えてとても便利です。今回の解説では毛先グラデーションだけ作成します。テクスチャーをエクスポートします。ファイルメニューの名前をつけてエクスポート。今回はヘア2のグラという名前でエクスポートします。ダイアログが出るのでもう一度エクスポート。模様テクスチャーの色変えと同じ要領で赤と青のテクスチャーも作ってみましょう。説明内容が被るので解説は省略します。色変えで作成したグラデーションテクスチャーはこんな感じです。それぞれエクスポートしておきましょう。Vroid Studio でグラデーションテクスチャーをインポートします。レイヤーの画像インポートからグラデーションの黒を開く。同じように青。同じように赤。赤と青のレイヤーは描画モードを今回はスクリーンにします。レイヤー不透明度は50に設定。青の方も同じように描画モードはスクリーンで不透明度は50。黒は描画モードはそのままでレイヤーの不透明度を50にしておきます。あとはそれぞれのレイヤーのレイヤー不透明度を調整して好みの色になるように調整しましょう。今回は綺麗な淡い青を入れたいので黒は不透明度0にしておきます。赤も不透明度を0にしておきます。実質使っているのは青だけです。ここでワンポイント。前髪の透け感を出すために前髪にだけ肌色のグラデーションを適用したいと思います。肌色のグラデーションを作ります。黒のグラデーションを複製して元のレイヤーは非表示。今回は狙った色を作りやすいレイヤーマスクを使った色変えをしてみます。レイヤーを選んで右クリック。レイヤーマスクの追加。レイヤーのアルファチャンネルを点2にチェックを入れて追加ボタンを押します。そうすると黒い画像テクスチャーとレイヤーマスクが用意されました。ちょっと小さくて見えにくいんですが、黒い画像の方を選んでおきます。肌色の情報が欲しいので、Vroid Studio 側で肌色を取得します。ブラシカラーのスポイトマークを押して、肌の影が濃い部分の色を取ります。ブラシカラーのカラーコードを選択して、コントロール C でコピー。そして、銀譜の方に戻ります。カラーの選択で、HTML 表記というところがあるので、ここをダブルクリックしてすべて選んだら、コントロール V でカラーを設定します。エンター。OK ボタンを押します。テクスチャー全体を肌色で塗りつぶします。編集メニューの描画色で塗りつぶすを押します。これで肌色グラデーションテクスチャーができました。エクスポートして Vroid Studio で読み込みましょう。肌のグラデーションテクスチャーを読み込みます。
髪の毛全体に適用されている状態なので、一旦非表示にします。テクスチャー編集画面を抜けます。前髪のマテリアルを更新したいので、前髪が含まれているパーツを選んで、前髪をクリックして選択します。マテリアルを右クリックして、マテリアルの複製。新しく作られたマテリアルは、名前を変更します。右クリックで、名前の変更。今回は、フロントという名前にします。OK。現在は、元のマテリアルが選ばれている状態なので、新しく作ったこのフロントをクリックします。フロントマテリアルの詳細を開いて、カラー変更可能アイテムとして編集にチェックを入れます。テクスチャーを編集。先ほど非表示にした肌色レイヤーがありますので、こちらを表示します。レイヤー不透明度 100% だとちょっと濃すぎる感じがするので、50% くらいにしておきます。テクスチャー編集画面を閉じます。あとは肌に重なっている前髪のマテリアルを変更していきます。ポチポチと選んで変更していきます。ここは跳ねてる毛なので、跳ね毛パーツを選んで、変更します。一通り変更できたら、全体を眺めて色合いを確認します。このマテリアルの違いの境目が気になるので、もう一つマテリアルを追加して、中間の色を作ってみます。パーツを選んで、マテリアルを複製。新しいマテリアルを選択したら、名前を変更しておきます。フロントの2番。OK。詳細を開いて、カラー変更可能アイテムとして編集にチェックを入れたら、テクスチャーを編集。肌色レイヤーのレイヤー不透明度が50になっているので、25ぐらいの設定にしておきます。テクスチャー編集画面を閉じます。反対側の髪の毛も、こちら側も選んで、フロント2のマテリアルに変更します。これで色がグラデーションになって馴染むようになりました。もう一度全体を確認しておかしなところがないか見てみましょう。ちょっとこれ気になりますが、今回は未調整のままでいきます。編集モードを閉じてマテリアルの編集を保存します。上書き保存を押します。これでヘアテクスチャーに関する説明は終了です。次はアイラインの調整を説明します。顔編集メニューのアイラインパーツを選択して、テクスチャーを編集を押します。今回はアイラインの上側を少し太くしたいので、上側の画像をエクスポートします。レイヤーの上で右クリック。エクスポートを選んで、名前を付けます。今回は、アイラインの2とします。OK ボタンを押します。今回は、ガイドの UV 情報も欲しいので、もう一度右クリックをして、ガイドをエクスポートします。
アンダーバーのガイドとして保存します。エクスポートした画像をギンプで読み込みましょう。エクスポートした画像を読み込んだ状態です。さらに、ガイド画像を読み込みます。ファイルメニューのレイヤーとして開くから画像を選択するか、フォルダから画像をドラッグ&ドロップします。このままだと少し見づらいので、ガイドレイヤーを選んで、不透明度を下げておきます。今回は40% ぐらいにしています。まずは画面右側の方を調整していきます。小さい表示になっているので、拡大表示して、画面の中心に持ってきます。まずは、区形選択ツールで、太くしたい範囲を選びます。ガイド線のちょっと外側くらいから、ぐーっと四角形で選びます。レイヤーがアイラインの画像レイヤーを選択されていることを確認して、拡大縮小ツールを選んで、選択した四角の中をクリックします。UV ガイドの4分の1ほどの高さまで拡大したいので、コントロールキーを押しながら、拡大縮小のコントロールボックスを上にドラッグします。これくらいかな。エンターキーで確定します。変形を確定した直後の画像は、レイヤーに固定されていないので、フローティングという風になっています。こちらを右クリックして、レイヤーの固定を選びます。これでアイラインを太くすることができました。実際に Vloid Studio で読み込んでみましょう。テクスチャーをエクスポートします。そのままエクスポートすると UV ガイドも表示されてしまうので UV ガイドは非表示にします。ファイルメニューの名前をつけてエクスポート。名前はアイライン2のアンダーバー2としましょう。エクスポートをします。もう一度エクスポートをします。Vloid Studio に読み込みます。画像のインポートボタンを押して、出力した画像を選択し、開きます。既存のテクスチャーと二乗に表示されているので、古い方のテクスチャーは非表示にします。アイラインが少し太くなっていることが確認できました。ギンプの作業に戻ります。反対側の目も同じ太さにします。もう一度同じ作業をするのは大変なので、レイヤーを複製して判定します。まずは区形選択ツールを選んで、片方を選択したら、デリートキーで削除します。選択範囲外をクリックして、選択を解除。アイラインレイヤーの上で、右クリック、レイヤーを複製。複製されたレイヤーが選択されている状態で、メニューのレイヤー、変形、水平反転を選びます。複製反転したレイヤーを右クリックして、下のレイヤーと統合します。これで1枚のレイヤーになりました。画像を上書きエクスポートして、Vloid Studio に読み込みます。先ほど読み込んでおいたレイヤーを右クリックして、インポート。作ったテクスチャーを選んで、開く。反対側の目のアイラインも大きくなったことが確認できました。次は、二重用の画像を作成します。アイライン画像を選択している状態で、新規レイヤーを追加します。
名前は、二重とします。OK ボタンを押します。新規レイヤーが追加されました。レイヤーを選択状態にしておきます。今回も片側だけ作るので、拡大表示して、中央に寄せて表示します。ガイドレイヤーを表示して、アイラインを引く位置の目安にします。アイラインの形状にもよりますが、二重はガイドの内側から3つ目のブロックの中央ぐらいから1、2、3、4、5ブロック先の端っこまで線を引くといい感じになります。綺麗なカーブを描きたいのでパスツールを使います。3ブロック目の中心あたりでクリック。そこから1、2、3、4、5ブロック先の端っこでクリック。アイラインの一番出っ張っているところの上でコントロールキーを押しながらパスの線をクリックするとコントロールポイントを追加できます。このコントロールポイントをドラッグして少し曲げます。編集メニューのパスの境界線を描画をします。ストロークラインの描画色。描画色は真っ黒か少し灰色がかった黒にしましょう。アンチエリアスにチェックが入っているのを確認し、線の幅は4ピクセル。線の種類は先端が丸まっているようにしましょう。設定ができたらストロークを押します。二重用の綺麗なカーブが引けました。線の先端が丸まっているので細くします。消しゴムツールでブラシのサイズは5ピクセルぐらいにします。丸まっている先端あたりにカーソルを合わせてクリック。シフトキーを押しながら少し先の線の下あたりにブラシの円形がフィットするようにしてクリック。反対側も同じように先端をクリックして線の下側にブラシの円が来るようにしてクリック。この状態で一旦二重画像を出力してみます。ガイドレイヤーの非表示。アイラインレイヤーの非表示。ファイルのメニューから名前をつけてエクスポート。ファイル名はアイライン2の二重としてエクスポートします。Vloid Studio 側で読み込んでみましょう。レイヤーの画像のインポート。二重用の画像を選んで開く。レイヤーが読み込まれて二重が作られました。線の太さや位置に問題がなさそうであれば反対側も作ります。インプの作業に戻ります。レイヤーを複製反転して反対側も作ります。右クリックでレイヤーを複製。複製されたレイヤーが選ばれている状態で、レイヤーメニューの変形。水平反転をして反対側もできました。コピーしたレイヤーを右クリックして、下のレイヤーと統合します。これで1枚のレイヤーになりました。再エクスポートして Vloid Studio で読み込んでみましょう。インポート済みの画像を右クリック。インポート。作成した画像を選択して開く。反対側の目にも二重ができました。テクスチャー編集を終了して保存します。
アイラインにチェックが入っているのを確認したら、上書き保存します。最後に編集の成果を撮影しておきましょう。撮影モードに入って、ポストエフェクトのアンチエリアスが入っていることを確認したら、ショートカットキーの1で正面を向けて、撮影ボタンを押します。ファイル名をつけて、保存。少し斜めを向けたら、もう一度撮影して、ファイル名をつけて、保存。以上で、ペイントソフトでのテクスチャー調整と自作についての解説は終了です。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価、ぜひぜひよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。またね。バイバーイ。